デジタルラボ始まるよ。デジタルラボカズチューブです。このチャンネルでは手書きデジタルをコンセプトに発信しているチャンネルになります。皆さん新年明けましておめでとうございます。ちょっと年内で間に合わず、収録自体は年内に済ませられたんですけど、音入れの方がちょっと間に合わずすいませんでした。本年もよろしくお願いします。今年は割と飛躍的な年になるかなと、1月から勇者のクズっていうタイトルの背景美術としてずっと半年ですかね、2クール、連続2クールで放送されますんで、皆さんお楽しみにと。年末放送された NHK のデザインアネオっていうタイトルの背景っていう話数で自分の特集していただいたんですけど、それもすごく良かったですね。見た感じ、僕はあんまり気づかないんですけど、見てくれた奥さんだったり他の視聴者というか、知り合いの方にああいう風に書いてるんだねっていう、面白い部分と、そうじゃない部分も改めて分かったと。ガードレールを書く部分がやっぱ好評だったみたいですね。サビ入れたりとか立体的になっていくものが仕上がっていくっていうのが楽しいんだと思います。今回のテーマは江戸東京建物園ってところで撮ってきた写真を元に作画しております。君たちはどう生きるかの主人公の部屋あったじゃないですか。あそこの雰囲気にしたいなと思いながら塗り始めてるんですけど、結果写真に寄っちゃったっていうのが結果なんですけど、ただそのままの色ではなくてある程度適当でいいかなと思いながら塗っています。厳密に色は合ってないですけど、だいたい色は合ってる。影も塗り込みスタイルなので、いつも見たく塗り込んでいます。これデジタルだと定山で後から影を落とすっていうのがやり方なんでしょうけど、もう最近は本番のアニメの背景の時もあんまりそういうのやってなくて、影色で塗りつぶしてるっていうのが、自分の中ではストレスがなくなってきた。昔は自信なくて、色を作れないのが大前提としてあったので、そこら辺ができなかったんですけど、今はある程度変な色を置くことがなくなってきたんで、やりやすくなってきたかな。迷った時は塗り重ねたりして、何度か塗ると少し味が出たり、複雑な色になって、自分の中で思っていなかった影色になったりするんで、それはそれで面白いかなと思って、今はそうしています。調整できないですけどね。そこがデメリットなんですけど、それも含めて面白い部分かなと今は思ってます。写真模写のいいところってやっぱり現実で起こっていることをそのまま直視できる、目視できる、もう本当に貴重な機会だと思うんですけど、リアルに生活してるとそういう細部をしっかり見ようとか再現しようって思わないじゃないですか。でも絵描く人ってそこら辺しっかりやらないと上手くなっていかないので、これはいい経験ですよね。古い家具とか最近もうあんま見なくなって家の中になかったりするじゃないですか。みんなすぐ捨てちゃったりね、自分もそうなんですけど、長く使い倒すみたいなことをしなくなった僕らからすると、こういう風に古い家具、ずっと長年使われてきたディテール、再現方法みたいなのは、こういうのを見て、なるほどな、長く使うとここがこうなるんだなみたいな、そういうのを新しい発見になるなと思います。リアルで見るって大事ですよね。別のタイトルの取材で僕スペインに行かしてもらったんですけど、昔のものだったり教会にある家具のその長年使ってきて、昔は角だったんだろうけど、人が触ることによって丸くなっていくみたいな、ああいうのを直接生で見れるのは、なるほどな、こういう風になるんだなっていう実体験として刷り込める。写真だとなかなかそこの臨場感って自分も見ながらやるんですけど伝わらないんですけど、腹に落とすにはやっぱりリアルなものを見るのは一番効果があるなと個人的には思ってます。石畳のそのランダムさだったりとか、漆喰の壁が剥がれ落ちて中のその石積みの壁のディテールが見え隠れするみたいなところはすごく参考になりました。ここの地域はこういう風に綺麗な石が並んでて、ここは貧困層だったのか、ちょっとランダムな石が積まれてますよとか、そういうのも聞きながら、なるほど、そういう背景があったのかみたいなね。そこら辺は様々な理由があってそうなってるんだろうなとかって思いながら、再現方法の一つとしてここ使えるなっていうのは現地に行ってコーディネーターの人の話を聞きながら思いました。ただリアルに本当にやっていくと、絵にならない部分ももちろんあるなというのも感じたので、そこはその出し入れ、知識の出し入れは都合のいいようにやらせてもらおうかなと自分は今思ってます。厳密にやり出すと結構窮屈な部分も出てくるんですよ。
でアニメの良さであるその都合のいいものはやっぱりこうそのリアルに縛られるとどうしてもそこら辺が再現しにくくなっちゃったりするんで、絵としてあんまり面白くなくなるとかね、そこら辺は現場で結構皆さん苦労しながらここはありだよね、ここはありだよねって言いながらやってます。その一番わかりやすいのは、光源ですね。光源の変化、これはシーン通してこっちから当てるっていう指示もあれば、本当にその時々でこう都合のいいようにライティングするっていうのがいいところだと思います。アニメーションのそのリアルだとそれがなかなか難しいのですごい試行錯誤するんでしょうけど、アニメってライティング自由自在じゃないですか。絵の中で複数ライティングしても全然問題ないし、問題ないっていうか、そこまで不自然に見えなかったりするんで、そこら辺は絵作りの面白い部分で残しといてあげた方がいいと思います。自分はね、そういう思考じゃない人ももちろんいるのは分かってるんで、それが自分の中では好みというか、絵が豊かになる要素の一つかなと、都合のいいようにカットバイでこう構成していくっていうのは自分はありだなと思ってます。監督のここはこうしましょうっていうのがあれば全然従うし、そうっすねって思うんですけど、でもリアルな現場は一方通行じゃないので、こう双方向で意見出し合ってより良いものを作っていくっていうのが、今まで僕が経験してきたアニメの現場なので、そこまで意固地な人もそこまでいなかった感じですね。はい、本当に皆さんそっか、こっちが言うとそうですね、じゃあそうしましょうかとか、いろいろ聞いてくれたり、逆に教えてくれたり、初めの頃は教えてもらってばっかなんですけど、だんだんこう自分の方もキャリアが積むにつれて提案できるようになってきたっていうか、こここうしませんかみたいな。であとは反射の時にも話しましたけど、こちらで勝手にやり進めてしまう。その皆さんの他現場で迷惑かからないように、こちらで塩梅を見極めつつ、これぐらいだったら雰囲気が良くなるだけだからいいよねって。やりすぎるとセルの方の処理が引っかかっちゃうので、そこは自分の中での塩梅はあるんですけど、問題化させると問題になっちゃうので、水面下で処理するみたいなやり方があるんですけど、大体現場ってそういう積み重ねじゃないですか。各セクションの人たちが、そういう風な試行錯誤をしながらうまくこう取りまとめていくっていうのがプロの現場のあるあるかなと思います。でいちいち全部聞かれたら監督もパンクしちゃうじゃないですか。背景のその細かい処理の部分までああだこうだ指示仰いでたら、こいつうるせえなってなるじゃないですか。大事なとこは聞きますけど、そこまでこう重要視しないであろう、向こうが重要視しないであろうことに関してはプロの領域かなと思うので、そこまでこう聞かないようにしています。その塩梅ってどこで習得できるかって言ったら、日々の背景作業の時だけだと自分は思うんですよ。なので長くずっと自分の下についてもらうわけじゃないですけど、数年ついてもらってこう現場でどういうことが問題になって、どういうことがリテイク対象になるか、もしくは自分で考えたものがありがたくこうそのまま反映されていくのかっていうのを、現場で確認体験してもらうしかないかなと思います。いうことを聞きながら、さらにプラスアルファでいい提案ができる人が仕事ができる人かなと個人的には思っています。全く違うね、指示と全く全然違うことをやられても、やっぱり監督とかその上にいる人たち、指示系統の上にいる人たちは僕らより情報が多いわけじゃないですか。でそこら辺の情報をまとめながら、こうしてほしいああしてほしいって言ってるはずなので、その監督たちの指示をこう度外視してしまうっていうのは、現場で揉める一番の原因ですよね。こいつ言うこと聞かねえなみたいになっちゃうんで、言うことを聞いた上でプラスアルファできるか、本当に何回も言いますけど、そこがすごく重要だなと思います。わかりやすいところで言うと、今書いた鍵がちょうどそれに当たるかなと思います。設定では書いてない場合が多いんですけど、鍵を足すとか蝶つがい足すとか、このタンスのところの家具の金具ですよね。本当はそこにあるべきものが削ぎ落とされてたりするパターンもあるので、その芝居に関係ないところであればこちらで付け足すみたいな工夫は、さっき言ったところですよね。現場と関係ないディテールアップみたいな、ここまで書いてくれるんだこのスタッフはみたいな信用になっていくかなと思います。会社規模でもそこは言えるかなと。ここの会社はこれだけやってくれるとかね、そういうのはやはりその会社の評価につながってくる部分かなと思います。
色味なんですけど、デジタルの色味ってやっぱり固有色が強かったり、特に新人さんが描いてくる上がりとかそうなんですけど、アナログの場合ってこう色を全色あるわけじゃないので、その元の色を暗くしたい場合に色素をまたいで混ぜて色をこう変化させていくんですけど、緑を暗くする場合、もうちょっと暗くしたいなと思ったら全然違う色、青だったり紫っぽい色だったり赤みがある色を入れて暗くしていくんですけど、その全然違う色素をまたいで変色させていくんで、やっぱり色鮮やかなんですよね。ただデジタルになるとその色素をまたぐってことが割となくなってくる。バーのところでこう上げ下げすれば暗くなったり明るくなったりするので、それでアナログとデジタルの色の寂しさ、豊かさがやっぱり全然違うなと思うんで、自分はその色素をまたぐことを意識して色作ったりしてるんで、ある程度デジタルでもその色素をまたいでこう変色させていくっていうのが今はできているんですけど、昔はその知識もないしそういう意識もなかったんで、そこら辺の再現度めちゃくちゃ弱かったんですけど、今となってはなるほどそういうことかと、デジタルのアナログの違いを今ようやく言葉で皆さんに説明できるようになってきたのはすごく大きいなと思います。なるほどって、この動画を見て今の言語で分かれば実際にちょっと試してやってみてほしいなと。多分難しいこと言ってるんで分かんないかもしれないんですけど、何回も聞いてちょっと咀嚼してもらえるといいのかなと。結構コアな部分の話なので、いろいろな表現方法を変えて何回も今後も話していくと思いますけど、今回で情報を拾えた人はすぐやってみてほしいなと。だいぶその自分の絵が変わっていくのが体感できると思うんで、今回はこういう感じの動画になりました。また動画更新どのタイミングになるか分かりませんが、引き続きやっていきますので、皆さん応援よろしくお願いします。最後はフレア足して仕上がりになると思います。これね、皆さんやりたがる処理ですけど、あんまり過度にやりすぎないことを自分は強くお勧めします。ちょっとデジタル臭くなっちゃうんで、アナログでこの入射光入れるのすっげえ難しいんで、過度に入れすぎないのがやっぱいいのかな。はい。今日はこんな感じになりました。最後まで見ていただきありがとうございました。じゃあね、バイバーイ。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。コメントも待ってます。